もめっちゃ適当だ。めちゃくちゃ変。2人にクイズを。僕らも意味わからないですはい、今日は居酒屋でみんなからリクエストがあった数え方の動画にしようと思います。数え方めっちゃ難しいと思うんだけど大丈夫俺らもいつこの数え方を覚えたかどうかわからないんだけど、何にでも使えるやつとかもあるので、例えば「個」とか、例えばこれ今お皿あるんだけど、このお皿を1個って言っても別に何とも思わない、正直、思わないから別にそんな神経質にならなくていいんだけど、例えば1個っていう数え方を動物とか人に使ったりするとすっごい失礼な感じがするから、そこだけは覚えておいた方がいいかもしれない、それ以外は別にお箸もこれ本当は1膳なんだけど1個でも別にいいし1本でも別に大丈夫だから、その辺はそんなに怖がらなくて大丈夫。今日の動画は喋りながらこれはなんて数えるとかを紹介していって、普通の会話もしていくから楽しんでください。日本人でも把握しきれてない時はあるかなっていう、間違ってる人もいるし、いるいる。あんま気にしてないよね、そこまで。そこまで気にしてないですごく便利なのはやっぱりさっきも言ってた1個、2個、3個っていう数え方と、あとは1つ2つ、あ、1つ2つめっちゃ使えるわ。3つは結構使えるかなっていう、数字の読み方が全部変わっちゃうから変わ難そこはしい。すごい難しいと思っているかもしれない。だから聞きまくるしかないと思う、それはいっぱい聞く。数をつけるときはどうしても特殊になっちゃうから、1つ、2つ、3つ、4つ、5つ、6つ、7つ、8つ、9つまでしかない。多分10未満か、10よりも少ない数字じゃないと2は使えない、それ以降あまり使わないから、あとも10個、11個、12個、確かに。単個覚えてれば大体使えて、1個目が何個、ものとか何でもいい、2個目が何人、人を数えるときは1人でも最悪どうにか伝わる、1人2人ギリ失礼じゃない、3つ目が何匹、動物の3つがあれば暮らしていける。どうにかはなる。どうにかはなる。一旦このテーブルの上にあるものの数え方ちょっと紹介していこうか。はい、やってみよう。じゃあまずコップは1個、コップ1個なんだけど、飲み物が入ってると1杯になります。じゃあちょっと3つ数えてみて。はい、1杯、2杯、3杯。いきなり難しい1杯、2杯、3杯ね。じゃあお皿いこうか。はい、お皿は1枚、1枚だね。1枚、2枚、3枚、4枚、5枚、6枚、7枚、8枚、9枚。もうちょっと深いお椀みたいなやつははいっていう時もあるし、牛丼が入ってるちょっとこういう、枚は結構薄いやつに使える。こういう薄いやつとか紙とかも1枚って言えるから、布とかもね、それも1枚だね。1枚、2枚、3枚。お皿も薄いから1枚とか、チラシとかこれもそれ1枚だね。1枚。紙は1枚、2枚だけれども、本になると紙が束になると1冊、2冊、3冊、4冊、5冊っていう言い方になります。そうだね。本はそうだね。本は冊。冊は逆に本だけでしか使わない印象だから。冊にそうだね。本と雑誌だけだね。本と雑誌、読み物紙の系しかない。あれだよね。集まったやつ。じゃあこれは一つでいいや、1個だな。これ1つ。 1個だね。じゃあこれは一つ1個。本当は1機か。聞いたら一機です。 1機ですね。一機2機。機械でもそんな言わない。言わないね。そんなことスマホ1個か1個1つだね。1つフォークは何だろ1個だなが1本。いや、個かな、1つ。結局日本人も曖昧なことが多いから、あと海外から来たしね。う。日本人もめっちゃ適当だから、すごい YouTube とかで数え方の動画いっぱいあるけど、本当にそんな気にしなくていい。これは一本。ポン。これは本だね。1本か。1本2本は細い
やつ。これはこれは1本になる。箸が2つある場合は1膳っていう言い方はする。まあワンセットだからねこれで。でコンビニ行った時さ、はい。お箸何膳っって言います。ていう。お箸は2膳くださいとかは言います。まあ僕はもう一つで一番お箸一つくださいって言ったらまあセットが出てくる。お箸一つくださいでも全然大丈夫。大丈夫。じゃあこれはどう？ここのテーブルはなんて数える？1つです。一つが1台。台。一つでも全然問題ない。これだったらうん。なんて言いますか？僕は1着2着って言います。1着2着3着。うわ1枚とかいう時もあるな。うん。T シャツは1枚っていう人いるよね。そうですね。 1枚っていう人がいます。うん。僕は全部上うん。上は着でいってます。帽子は帽子わかんないな。1個でもいいけど。一個だな帽子は1個。ズボン1枚枚前派と着派がいる。靴下は即足につけるものはでも即で統一されている印象そうだねはあります。靴も1足2足あーそうだね。靴1つ2つは大丈夫。全然大丈夫大丈夫。靴1個2個大丈夫だね。というか服も全部1個2個でもまあ別に大丈夫だね。 OK。大丈夫っていうかそんな変な感じしないよしないしない。そもそもうん。ともならない。ならないならない。お店でこの服2個くださいって言っても大丈夫。大丈夫だね。この服1匹くださいって言ったらめっちゃ変じゃん。めっめっちゃ変。めちゃくちゃ変。だからやっぱ生きてるものとうん。ものの区別さえついてれば、うん基本あんま変なことになんないかな。うん。動物は引き、うんうん。人間は人人うんで問題はないけれども、これよりも少しちょっと1個上のレベルがうんありますよね。例えば鳥だったら1羽2羽、うんああ、うん。羽がついてるものそうはそうそう。 1羽2羽っていう。動物の中でもいろいろねあるよね。うん本当にイレギュラーだとウサギも1羽2羽、ウサギ羽ないのにね。羽ないのに1羽。なんでなんだろうね。あれはウサギがぴょんぴょん跳ねる姿が羽があるように見えたかなっへていうことです。そうなの？知らなかった。じゃあこの椅子はどう？うわー、椅子は1個1つうん、でもいいし1脚本当は多分。本当は一脚だろうね多分本。当は1脚ですけどあんまり使わないかな。じゃあさ和田がヤマトに椅子を2つ取ってほしい時なんていう？もう2つ取ってって言います。椅子2個取って。例えばビジネスとかでも「つ」で置き換えても特に失礼はないかなっていう。失礼じゃないね。失礼失礼じゃないです。丁寧な言い方によって1脚2脚とかの方が丁寧な言い方でも椅子を2つ取ってくださいって言えばうんそう全く問問題はない大丈夫。椅子何席って数え方もあります。うわー席あるわこれは映画館とかあとは飲食店レストランとかうん。そういうお店の中の席座るものを指す時だから、例えば映画館今残り何席ですとかコンサート残り何席しか空いていません、このレストランは全部で8席ありますというちょっとお店の中で使うの喋ることはないけど、読むことはあるかなっていう。確かに一席空いてるとかっては言うね。お店に書いてあったりする。でもさ3席空いてますかって聞かない？3つ空いてますかとは言わないよね。そうですね。聞くときはそっちかも。映画館とか。席は結構うん。 1つとかだとおかしいかもしれない。そうだね。座りたいときは、ちょっととは思うかもしれないけど、まあでも意味は伝わるかから。うん。じゃあ2人にクイズを。マジ？クイズっていうかマジ？何か分かんないやつ。これなんて数えるかクイズ。じゃあこの僕の財布は何これ？ちょっと待ってね。いや俺答え知らないよ。僕一つって言っちゃってます。あ、もう俺も一つです。一つ。一個。じゃあ財布の数え方調べます。知らないだけでありそう。あ、こだって。こかつでいいんだって。あ、合ってる。それだけだ。財布はことつっていいらしい。だから1個2個で大丈夫。よかった。こんな感じです。うん。難しいものでいくと
特殊だと山の数え方とか山の数え方ある？知らない。あ、わかった。方もありますし、一座二座って数え方もある。そっか、それもありなのか。一座って言うんだ。魚は1匹2匹だけど、イカだけ1杯2杯、うん、確かですしに。なんでだろうね。ちょっと特殊なやつはたくさんありますね。あと魚1尾2尾1尾で2尾がもうあるよね。 1尾2尾だよ意味わかんないよ。僕らも意味わからない。そうなんだ。これは日本のクイズ番組で出されるレベルうん。のものだから気にしてる人の方がおかしい。おかしい。変なのはあるんだけど、そのラインって何なんだろうね。変だなって思う。その呼ばれているものが一度使いされてるかどうかだと思います。箸とかの一膳二膳とかは結構浸透はしてるかな。逆にさ、1個2個でダメなやつ今ある？この周りに動物人間、 1個2個だと変なやつ。犬の神様はあー、まあ1 1個でもいいけど1匹って言った方がいい。いい感じですよね。神様も生きてる指がだけ一個特殊ですよね。柱だけ。確かそうだったよね。てかこれ1個変じちょっゃない？と変かな。これ1個2個は変かもしれない。伝わるけど伝わるけどなんかだからそうなると1枚2枚も結構重要。それぐらい？それぐらいでもトイレも1個でいいかな。トイレ1個だね。めっちゃ大きいもの、車とか車とか1個2個1つ2つでも大丈夫？ちょっと変だけど伝わる。ちょっと変ちょっか。と変かな。一台一台。車は1台とかじゃないと変。飛行機も1機2機。じゃああれは冷蔵庫はギリ1個。1台もあるね。台でも大丈夫。自分より大きいものはちょっと変な感じですよね。じゃあ教室とか部屋とかは、空間を指すもの。自分より大きいもの。一部屋2部屋って言っちゃう。あ、部屋だな。でも部屋3つあるとかもああいうね、部屋3つあるって3つあいう。るって言います。そう。言うよね。だから自分より大きくてもつはまあ大丈夫。大丈夫めっちゃ便利。ツアー。つが一番使える一番大きいのって車東京タワーはどう？は3つあったら3東つでいける京タワーが1個しかないので。電波塔とかツは使えます。使えるね。ビルとかもまあ3つとか言ってもビル3つ以外言うことある？ 1ああ。2棟3棟。国は国1つ2つ。つ最強かもしれない。その代わり10から言えなくなっちゃうツはああ、そっか。 11つとかはないので。そうつは1から9までしかないから。国も10以上は10個っていう多分。ああ、そうだね。3カ国4カ国。カ国使うつとこが一番便利。6つ日本語いやこれちょっと難しいな今。よく使えてんの。メガネはメガネ。1つかな。じゃあさ、ちょっと汚くてごめんねいいよ。このちっちゃいのはちっちゃいネギは例えばこうなってた場合、あと1個残ってるよ。あと1つか1個。あと1個残ってるよって言いましこれは1個か1つ。このちっちゃいやつはた。こですね。1個は一個はめっちゃちっちゃくても使えるし、大きくても使える。使える。あとはこのお酒とかは1本。1本開けたとか。個でもいいけど本だな。まあそんな感じですかね。じゃあ今日の数え方の動画はこれで終わり。また他のシチュエーションで数え方の動画を作ると思います。ディスコードのコミュニティがあるからぜひ入ってください。そこで僕と会話したり、さっきのヤマトとか和田もいるんで、ディスコード入ってください。はい、今食べ終わりました。めっちゃ美味しかったのでまた来ようと思います。でこんな感じでちっちゃいお店が街にはいっぱいあるからちょっと勇気いるかもしれないけど、さっき言ったお店の隣もお店だし、ちっちゃいお店いっぱいあるからぜひいろいろ冒険してみてください。じゃあ今日の動画はこれぐらいでバイバイ。 Thanks for watching till the end today. On this channel, I focus on natural Japanese. You'll hear lots of conversations between senpai and kohai, and also between friends. If you wanna use more Japanese yourself, come join the Discord. You can write diary entries, chat in Japanese, and practice output there.
I also share Japanese vocab along with photos I took around Japan. Come check it out.